よっしゃ。新キャラ買って。新キャラ何これ？能力わからん。使わんとわからんか。うん。で、いや、使え、まだ一回も使ったことない実あ、戦で。マジで。あれなんこれ大画面になってない。おかしい。絶対。ちょっと待って。ウィンドウになったわ、画面が。フルスクリーンにした。オッケー。オッケー。あ、マックそれ使う？うん。ちょっと、これ違うの。ちょっと久しぶりやけん。何かな。キャラ増えたね。なんか場所わからなくなったわ。レイスが上に来と。一旦これか。オッケー。やりましょう。あ、あれシーズンってあると今。うん。何初めからブロンズからランクうん。あ、そうそう、ランク。ランクってないと思うランクあるよ。な。あ、あるんや。なんか変わったこれ。マップ変わっとるでしょ。あ、マップ変わった。うん。あとはあと武器。バトルパス買った。あ、武器変わったのマジで。99が物資武器になったの。あ、強くなったってこと？うん。ディボーションが普通に落ちと。ディボーション使い切らんな、普通に。もう弱体化されたらしいけど。いや、強すぎるから。反動がもう、攻撃力とかはあると思うんやけど、反動が強すぎて当たらん。リコイルが難しい。ディボーション。そう。は？すべてのレプリケーターゾーンマークな、それ。あ、な、それ。ごめん。俺もよくわからん。ごめん。てか俺、ポインターが消えてね。嘘。なんかマップちげえやん。なんかどこ？わからんて。いじめじゃん、それ。やば。相変わらずつける。めちゃめちゃ隠す気やん。なんこれ。やば。隠す気が半端ないんやけど、これ。これ戦えんかも、マジで。嘘。ひどくなった隠す気が。ちょっとなんか他のやつ消そう。ブラウザ消すわ。俺もいまいち。あとは。このマップ理解しない。これって新マップではないですよね。うん、ワールドエッジが変わっとるぞ。このなんか青いマークって何？あれなんかイヤホンもおかしい。片耳しか聞こえない。聞こえたな。これわからん。おらんよね、敵。おらんともこんだけ暴れとるけん、俺ら。なんか持てん。わからん。やべ。これはやばいぞ。普通に。初心者になったぞ、俺。やばいぞ、これは。ランパート。ランパートランパート。ランパートかっこいいね。見た目が。なんかいい感じや。これあげるよ、マック。玉いらん。ヘビアン。ヘビール。なんかボルトって。今思ったんやけど、ボルトって何？ちょっと使ってみよ新しい武器。めっちゃ強いよ。強い。めっちゃっていうこれ。強い、普通に。これ何もつけれんだ。サイト。近距離武器なのこれ。SMG。SMG って何？SMG ね。なんか近距離武器しか持ってない。これマップ自体変わったと違うんだよ。発射場、こ
この青い光は何？マップにある。謎。俺もよくわからん。いや、俺もあんまできんかったっけね、先週。体調悪くて、ずっと。ああね。あ、これクラフトができるんやけ拡張エネルギーマガジン。拡張エネルギーマガジン。クラフトができる。ど、クラフト機能。なんかとなんかを合わせると。いや、なんか、右上の方に出てきてない、なんか数字が。あ、出てきた。その回数できるってこと？わ。いや、なんか、それを消費してやるみたいな。で、チームでってこと？いや、違う。あ、個人でってこと？うん。作れる場所がある、なんか。あで、なんか、ローテーションでもう固定されと作れるやつだ。あ。行ってみていい？もう向こう行く。F でクラフト。スカルピアサーとか、モバイルリスポンビーコンとか、ノックダウンシュール。これ増えるって。なんか、どうにかしたら増えるけん、それで作れるのが増えていくってこと？めちゃめちゃ追いつけてない俺。ジブも全然追いつけてない。ちょっと俺が、あれを打てばいいのか。ジャンパー。ケアバキ落ちた。いや、これ勝てるかな。でもブラウザ決勝の隠す気がちょっと減った。中おる。中おる。下におる、下。いや、バカバカ。下おる言うてん。嘘。やばい、挟まれた、それ。イボっとった。感謝だね。じゃあもう一人が、喋ってくれれば。くそー。ロビー接続中から動かないぞ。ちょっとなんか、変わってきたね。わからなくなってきた。なんか開いたね。プライムゲームス何？もらえるんだ。俺 Amazon プライム券もらえるって。なんかこれ買って開いたね。なんこれ。なんこれ。ちょっと待って。ちょっと待ってよ。ちょっとなんかおかしくなった。ちょっと待ってね。なんか重いなぁ。
いや、なんこれ。あ、もうからん。バイバイ。なんかよくわからんかったよ。うん。徐々変になった。それでお待たせしました。そうで、お待たせしました。アマゾン。なんだろなんだろバイ。なんだろバイバイ。なんだろバイバイバイ。腕と消すんやろ。これ消して。これも邪魔だからいらない。消して。まあ、いいか。やっぱなんか、カクつくな。あれぞ。これみんな覚醒灯っていうかなんか、これ、煙かなんかなんかな。わかんねえな。まあ、いいや。あんま気にすんだこ。降りてからが。あ、なんか、来てるね、やっぱり。まあまあ来てるな。うわ。この足音は味方なのか敵なのかわかんない。味方だった。いや、かぐつくな。なんだこれ。なんじゃらほえ。なんじゃらほえ。一応持っとこう。単発武器しかな。あれ欲しいな。カービン的なやつだった。あれ。99でもいい。あった、カービン。これカービン率高くなったんじゃない拡張エネルギーマガジンを見つけた。いや、高くなってないよ。あ、マジでライト使ってないもん。あ、そうなん。うん。確かにライトを使う人。あ、敵おるぞ。おるよ。聞いてないって。俺、聞いてないって。俺、初心者なのに、やめてよ。あ、でもめっちゃ隠すよな、それ。あいつ戦いようとかね。撃っていいおお、ここにもおる。ここにもおる。じゃあ別。来た。一人来た。俺んとこ。かなり近い。チャンピオンが撃破されました。周囲環境をマーク中。かなり近い。敵と交戦中。あ、何やあいつ。なんで知っとる俺の場所。謎すぎ。後ろから来た俺の。あ、回復したい。俺ベスト着てなかった。敵の命を奪った。エリアをスキャン。
終わり敵部隊が全滅。はあリロード中だ。別物って。なんもしない。僕なんもしない。傷を手当てしている。それで今からじゃない。何もしてない。僕何もしてない。俺も何もしない。いいよ敵のソナーが来た。リング内にいる。来た。これも信仰の力。多分2ポッたもんな。攻撃しやん。みんな向こうにバカな敵がいるよ。もうすぐ死ぬとも知らずにね。一人割れたけど。あ、なんかシールドシールドなんだ。ちょっと待って。回復する。リロード中だ。あ、なんか同じキャラ2人おらん気のせい。せやねん。気のせいやね。あ、ただリロード。一瞬待ってくれ。回復中だ。シールドをチャージ。弾がなくなる。うわ、おらんくなった。敵がいる。別の部隊がいた。攻撃されている。これはうざい。シールドがナイス。エリアをスキャン中。止めるか。治療中だ。死ぬ。シールドをチャージ。周囲環境をマークああ、怖い。中。死ぬ。今ので部隊はシールドをチャージ中。まだ俺まだ俺どこあ、こっちにおる。少しシールドをリチャージ。えいって面白い。リロード中だ。こん中入った。敵が来たぜ。あ、こんなうろ。ここにおる。よ、あそこに悪い奴らがいるぞ。ああ、うざ。あさりて。たまね。全然。ああ、たま。たま。主審が眼力を僕のたま。シールドをチャージ中。ここでアイテムを探す。あいつら入っとう逃げた。パルス。逃げた逃げた。ここ。あっちに悪い奴らがいるぞ。ちょっとあさりちゃん。ちょっとたまない。私に眼力を出なさい。たまない。撃たれてる宇宙船でもあったら乗されても。あ、あいつらやばい。めちゃめちゃ当ててくるシ。ールドをチャージ中。めちゃめちゃ当ててきたな。リチャージしてる。やべえやつやん。そうか。あそこに誰かいるな。はシールドをリチャージしてる。
あそこに誰かいる。少しシールドをリチャージ。あー、うざ。シールドをチャージ中だ。来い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 。ここにもおる。トラブル発生。なんで早く行くぜ。それ裏取れるかも。目の前のやつ。なんこれこれ列車これ。周囲環境をマーク中。なんかこう、プレイヤーなんとかっていう人っリロード。敵をダウンさせた。てなんか、あ、これ下、裏。下おる。あいつ。他の部隊が来てる。撃たれている。まだ死ぬには早い。シールドリチャージ中。あ、来るな、これ攻めてくる。気をつけろ。グレネードだ。あ、きついな、それ。あー、もう行って、これ。受けている。フンダル。俺とお前だ。あはー。申し訳ない。プレイヤーなんちゃらって、なんか、有名なチーターでおったよね。よし。もうここつくんだよね。これ限界かなもう。こうさ、テクスチャーとか下げたら、なくなるんじゃない？レディー、ステディー、ゴー。待つほど楽しいことはないって言ったの誰だよ。暇すぎるぞ。私にとってここは戦場以上の意味がある。あ、ランパートも縦系なんだ。今回のチャンピオンです。縦、攻撃やでも。あ、そうなんよ。うん、威力が上がるじゃん。武器のうん。あ、すべてのあのシールドの越しに言ったら。運命を避け続けることはできない。あ、どういうことシールドってこっちから撃ったら通り抜ける。敵の贈り物ってえ、マジでえ、強くないこれ。闇を恐れないで。パパは褒めてくれるかしら。私は死という言葉を口にしない。宗派が変わるまでは続けるからね。めちゃめちゃ喋ってない。あーひゃーかぶったー。ランパーちゃん。モダンビッキもらうね。いないこれじゃ足りねえ。まだまだあげるぞ。おらんそうだ。トレジャーパックって1個しか取れん。うん。おるおるおる。お、嘘。あダウンさ。もう死ぬこいつ。あー、はい。一人これじゃ足りねえ。一人やったまだまだあげるぞ。リロード中だ。弾がね。一人ダウンさせた。バナーを手に入れた。ビーコンへ向かおう。なんか仲間おるな。リロード中だ。あとマークのか。うん。あ、後ろ。こっちで問題が。
るわ。よし、行きたい。どこが一番近いっけ？居眠りは終わりだ。体力回復する。撃たれてる。あ、うざ。まずいな。リロード中よ。新しいキルリーダーが発生しました。ああ、通るな。客が来たぜ。うまそう。おー、ナイス。マジで待ってて、助けてあげるわ。めちゃめちゃうまいやん。威力を使う。居眠りは終わりだ。起こした。された。待っていい？リング閉鎖まで残り30秒。ギリギリがお好みか？いいね。スコープを発見。近距離用だ。起こし行くマーク。リングは近いわ。どこで起こしたらいい？どこでもいいよ。リングが移動しどこ行くかこっちには何があるかな。危ないかな、そこ。新しいキルリーダーが確定しました。あ、進まっちゃう。なんか。新しいキルリーダー、こっちに近寄らせないようにしないと。輸送中。スコープを発見。近距離用だ。あ、俺。誰かいたぞ。武器じゃなさそうだ。俺。ここに誰かいる。取り行くマーク。いや、もうなさそうやったら、あれ。マジで。あさりよった。うん。うん。あそこに悪い奴らがいるぞ。あ、俺があさりよった。うん、みんなあさりやった。うん。あ、マジで。気づかなかったです。あ、いる？俺の武器マーク。なんか、いや、いいよ。ヘムロックかカービィなんだけど。探そっか、俺も。じゃあ。いや、いいよ。この辺になんか探すわ。ノックダウンシールドを発見。レベル1だ。頭。ヘルメットを発見。レベル1だ。ちょっ医療キットを発見。ここにスカールもスコープを発見。近距離用だ。こっちです。ショットガンボルトを発見。レベル3よ。注射器を発見。注射器をバックパックを発見。レベル1だ。どこごめん。大丈夫。速度には影響出ない。アルティメット促進剤を発見。へいへい。お、すごいな、この貼り方。やばいな、これ。プロだな。プロの貼り方。エネルギーアーム。え、壊された？あ、いや、壊したんか。壊れたんか。え、今って列車走ってないと？あとオートバイな。列車走ってないよね。線路塞いでるもんね。
このゴーグルであっちのエリアを監視する。あ、俺、あそこで誰かを見かけた。遠い、めっちゃ。もうここ。あそこに敵を発見。もいいようここ。あそこにいや敵を発見。離れよう。一人しようが。一人しよう痛い痛い痛い。が。どこもあ、ジャンプパッド置くよ。上から。おいジャンプパッドを投げる。無理かも、それ。ごめん。意味ないかも。ちょっと待って、回復する。今さっきの一人やったなあ、俺、めちゃめちゃ俺。あれぞ。うん。上行こリロード中よ。何人う。かしてる。ダウンさせてあ、俺はめっちゃ削った。あれ、詰めていいかも、誰か。あ、別。部隊の攻撃。左から別来た。シールドをチャージ中。よ、あそこに悪い奴らがいるぞ。こっち側も敵来てるから。ジップラインだ。撃たれたから、僕。撃たれてる。リロード中よ。大丈夫、それ。やばくないシールドリロード中。やばくないあ、終わり電気技師にしてはやるでしょ。ね、何者かは今は敵を倒しはあナイスナイス。近づいた。金シールドよ。ボントラバー。バクバクもらっていいうん。あ、ごめん、すぐもらった。アタッチメント。リングのごめん。テンションだ。もらっちゃった。1、2スコいるマーク。いらん。いや、いいよ。ほら、走るよ。リングが閉じるまで45秒。弾がね。一つあ、さすが。ケチらんか。どっち行くとこっち渡るよね、絶対。うん。緊急脱出を開始。飛ばんでいいじゃん。飛ばんでいいんだ。なんそれボックスうん。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。さあ、行きましょう。ジャンプパッドいらんかったのエネルギーアモがいる。エネルギーアモショットガンアモとエネルギーアモマジか。体力を回復する。やばすぎて降りてくる。興奮するだろ。落ちるかと思った。レース開始。あ、早え。パルス。ジャンプパッドを投げる。いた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 。なんそれ。
ペニキいらんうん。な。なんかわからん。動かし方が。あ、おる。こっちには何があるんだ。あっちに敵がいる。レース開始。よかった、奥さんで。ついていけんわ、俺。奥さん知らんけど。早い、早い。テキーラで祝杯だ。こっちにケアパッケージがあるぞ。撃たれるかなケアバキって。いいんじゃない？あ。あなんか、めちゃめちゃ SR。あれ、なんか紫別ないあそこ。ある。あるよね。やばこれ。このシールド。このシールドやべえな、マジで。割れた。レイス割れた。あ、ナイス。ドローン。起こしようよね。ちょっとこれ撃たれやすい。後ろやな。あいつのとこ行ったらいいかもな。うん。戻ってきたね。やばい、死ぬ死ぬ回復する。無駄に投げ。増幅バリケードを構築。リロード中だ。あ、うざ。バレとるな、場所。俺のとこ来てない。すぐ近くに敵あ、そっちうんい。けるかな俺そっち。俺のとこやべえな。ちょっと、フォローしてくれんかな。来てるな。やばいな。いや、挟まれとうな、それやべえね。そこも。待って回復する。近距離に敵がいる。マジか。リチャージ中。かな、俺。そこで大丈夫？リング閉鎖まで残り45いや、気づいてないだけあいつらが。ああ。あ、来てくれた、こっち。一応ジャンパーあるんだよね。リング閉鎖まであと30秒。もうすぐそこよ。うわぁ、どうやって行くそれ。一回降りるこっち、下。ここに行ってみるかい。下降り。ジャンパーつかんでもいける。うわ、削れたこれ。シールドをチャージ中。やべえな。入れるか、これ。いいとこ来たんじゃない？まあまあ。気づけないよ、誰も。ナイス。
ナイス。あーっば。グル投げられたら終わりやん。回復中だ。いじめちゃん、それ。私からのプレゼントよ。ああ。上強いな。強いね。ああ。なんか、トイレ。オーケー。なんかできんな。新コミックページの話。あ、いや、わかんねえ。自分の中に。あ、なんこれよくわかんねえ。え、なんこれわかんねえって。ランパーと。レッド。よし。ランパーと。ランパーと。うん。ランパーと。剣道のクラフトローテーション。結構変わっとうなマップが。うん。今日生きて明日死ぬ。逆だったらちょっと怖いね。一度火花を放てばそれで十分。今回のチャンピオンです。うわ、眩しい。こっちの方がいいんじゃないか。ああ、そういうことね。何これ。レプリゲーターゾーン。この場所いい予感がする。材料を拾えるんだ。どっかで材料いる。行くわよ。準備して。なるほど。はこれランパードになったでしょ。うん。なんで選択しとったよ。はあ、嘘。あ、死ぬ。いや、ランパード使わせてくれよ驚い頼むから使わせてくれ何あ、そっか、俺、あれか、選びよったけん、いじりよったけんか、レジェンドで、ランパートを。ランパート使わせてくれよ頼むよお、やべ、この二人ダブハンもっと。やべえ。ダブハンじゃない、ハンマーもっと。やべえ。あの場を抑えた方がいいかやも。べえな。やべ、一人はハンマー立ってる。やば。拾いに来てくれるんかな。うわ、消えた。すげえ、ハンドガンやん、この人。ハンドガンで詰めよやりにくそうやな。う。やりに行かんでも、起こしたら来てくれそうやけど。うわ、めっちゃ詰めよう。
もう見えんかった。もう無理。やべ、ランパットわからん、使い方が。死ぬんじゃない？死ぬなよ。あ、ごめん。トイレ行っさよなら。どっか武器ある？あ、逃げてきたな。オッケーオッケー。なんかある？進化シールドを発見。レベルあ、やべ、死ぬ。もらうよ。追いかけてきたって。あリングは近い。それにまだ1分もあるぞ。1人やられた。2人きりになっちまったな。ー、助けに行きたい。あ、なんこれ。出た。早かった。早っ。リングが閉じるまで45秒。結構遠いよ。頑張らなきゃ死ぬぞ。待っとってくれなかった。リングは近い。あと30秒。みんな、ペースを上げるよ。ああ、なるほどね。あのシールドはあれか。来てるな。あ、ちょうどさ。する。残り10秒。リングはあー、当たらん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 いい腕してるね。ですね。リボーションを発見。あ、ごめん。帰るわ、俺。ちょっといいよ、使って。ランパード。かちょっと慣れるまで、慣れるまで。慣れるまで、ランパードは使えんな。わからん、ちょっと。チータっぽい名前の人多いな。気合も準備もバッチリだ。ミニガンシーラー、全員が使用できるまたママに会えるよ。頑張りな。準備 OK。重火付きマシンガン。誰でも使えるってこと？うん。誰でも敵もってこと？うん。あ、敵も使えるんだ。死になどひるみはしない。なんやこいつ。でも結構イモールにやったら強いんじゃない？ね、高所からイモールにやったら。激しくいくよ。来てるね。こっち行ってみよう。手前に降りたね。ワンパ。内側に降りたのかな。めちゃめちゃ角つくやん。あ、いらん。エネルギーアモがいるやつはスコープを発見。緊急用だ。戦ってる。はい。一回な。はい。行く行く。こんくらい楽勝だ。びっくりした。敵かと思った。味方って。もう足音も聞きはきらん、俺。完全に線路通れんくなったよ。
下バッチリ了解だ兄貴。エネルギどこにおる？ここ。奴らの恐怖が匂うくらいすぐそばだ。左側にもおるけど。右、あそこにおる。新しいキルリーダーがいつまで持つかな。増幅バリケード構築。わからん、誰か。でも一人になったね、あのミラージュ。ここにおる人こ。っちで問題が。ミラージュ一人だ。あいつやりに行くか。ああ。やり合いですじゃない向こうで。どうとかね。やるやつね、ここ。敵がいたぞ。ああ、おる。これを撃ってるのか。あいつやり行こうよ。こいつ。敵だ。やるか。リング閉鎖まで残り45。ジャンプパッド放出。バカども撃ってるよ。シールドをリチャージ中。あと。まだおると。助けに来んとやつ。抜けたんかな。めっちゃ入ってないよ。まだおるよ。こいつは何がしたいる？増幅バリケード撤収。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージが降りてくる。興奮する。お互いな。あ、シュートしとったけど。もう最悪だった。移動しなかった。こっち側には来てないけど、そっち側かな。か、もう完全にリモート。増幅バリケード撤収するよ。詰めてくるの、リモリ待ち。こっち側はおらん。撃ってるね。新しいキルリーダーが確定しました。逆打ちなのかな。新しいキルリーダーか。アクティブだね。いいな。ちょっと見ていい？危ねえかな。俺家の中入ってる。敵を発見。攻撃中。なんかおる。おい、敵がいるぞ。爆発するぞ。なんか、普通にここの中おる。別モール。おい、今ので部隊ははあ終わった。最高にかっこよかった。ナイスナイス。ライトアームを発見。リロード中だ。ライトアップちょうだい。あ、標的を発見。カービィ。 P2020 をトップアップを発見。ハンマーポイントだ。ハンマーポイント、ハンマーパール。アープスターをできた。医療機器をいやー、ちょっと待ってー。
ちあそこに悪い奴らがいるぞ。危ない危ない。撃たれてる。あ、どっか変なとこ撃たれる。フラグを投げたぞ。マクスター。撃たれてる。あ、撃たれてる。これじゃ足りねえ。まだまだあげるぞ。ちょっと、アンジャ入る先に。ごめん。うん。シールドをチャージしよう。次のリングは遠いぞ。あ、お前にとってはな。大丈夫か。あ、中心系1個しかない。回復中だ。できた。中取っていきよお。どっか。ここ登れんぞ、ここ。ここ登れんか。どっから撃たれよ、それ。あっと。下手くなったな、俺。ん下手くなったな。じゃあ、こんなじゃ大会で勝てんな。ねえ。出らんけど。出らんけど。今日はみんな早く起きれたな。いい感じだね。この戦いは弱者に死をもたらすだろう。それでいいのだ。あの機銃、一つと偵察を任せとけ。強いんかなアルティメットの。強いよ。強いんだ。今回のシールド越しがいいんじゃない大体そうやね、みんな。シールドってさ、ずっと見たけどな。二重三重できるのもしかして。できるよ。あ、できるんや。それ強いんじゃないね。そしたら結構向こうの弾消耗できるんじゃないいっぱい着ような。標的を発見。いっぱい着よそこだ。うん。う。ちょっと近く降りよう。カバーしてもらおうわ。気をつけろ。変数を一つ追加。罠を設置。痛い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 。遅くないこれ。こんなもんまず。あ、起こしよう、今、まず。あ、もう一人来た。ブラハンが。あはー。
なんか、角使わんかったそんなことないそんなことないか。そこまで、いや、つい、なんか俺スローモーションみたいになっとったんやけど。かついてはないね。特に。あ、角付きじゃなかった。なんかスローモーションみたいになっとったんやけど、俺。どうで日に日に重くなっていくな。ほら死ななければまたママに会えるよ。頑張りな。私はルイス。仕事の邪魔しないで。ランパートって誰かと仲いいのちょっと一っ走り行こうぜ。わからん。わからんか。こいつ。なんかちょっと、ライフラインと喋り方が被ってん。勝ちたければ私に従うの。ランパート。ライフラインと被ってんの喋り方。声が一緒。気のせいかな。化する。こっちにいいものがあるか。わかったよ。あー、来とるね来とるよ取るぞー。取るぞ取るぞいや、めっちゃ殴られる。いや、殴り合え、殴り合え。ナイス、ナイス、ナイスよ。かったぜ。何いいってことや。お前のためさ。よし。これで。ちょ。フラグを投げたぞ。死ぬ。俺んとこおる助けて敵を仕留めた。ナイスこれじゃ足りね痛い。あ、武器がない。あえ。武器が調子悪そうだな。10人が。死ぬ。リロード中だ。死ぬ。パスさあ、起き上がってくれ。武器あるほら。いや、あれ。アビリティが使えない。二度がオッケー。敵をダウンさせたわ。リロード中よ。あ、回復がある。ちょっとあそこに誰かいるな。ダウンした。あいつ。敵がダウン。回復中。でも警戒はしてる。リロード中よ。ほらよ。あいつ。暴れてきな。生き残ったもしかして。あ、どうおるシールドをリチャージ中。おる。終わった。俺をナイス。おふ。こいつが最後の一人うわぁ、なんだこの HB。朝出して。確認。まだおるあー、そう。めちゃめちゃ俺だよ。あ、それやばい。おー痛い。うわぁ、2対1やん。やば。それはきつい。 3対1やね。マジで。うん。うわー、きつい、それは。それはきつい。いやー、きついな。一人消すってきもな。あー、終わったと思ったんやけどな。めちゃめちゃ来たな。まあね。それの場所で3本おったけどね。そうよね。もう終わったかと思ったのに。いやー、武器拾えばよかったな。いや、武器拾う暇なかったな。うん。てか入れんかった、最初。入れんかったね。入れんかったけど一生懸命殴るよと思う。
ほら行こうぜ。いい加減白髪が生えてきたよ。わお。ライフラインと同じ声じゃない完了よ。ランパーと。ライフラインと同じ声じゃない違う。そう。今回のチャンピオンです。恐れなさい。アジャイ様のお出ましよ。こっちには何がある？あの眺めを超えるものはない。あ、来てない。ほんと。いや、ワンパワンパどれあ、上来目の前あ、こっちへそうだ。行きましょう。しょっぱなカクつくんだよな。あと、ボルトボルトなかなか落ちない。嘘。うん。全然拾わんわ。ちょっと使ってみたいんやけどな。ファーストキル発生。俺は結構好きやけど。もう今って進化シールドしかないど。あ、そう。そうなんや。弱体化されたもんね、やけ。進化シールドがうん。い弱いんだ。や、弱くないだって。減ってないとメモリが。レベル3でも3メモリ下だから。レベル3。あ、そうなんだ。紫で3メモリの。紫が前の青。そういう感じになるんだ。そうそうそう。金っていう概念はあると。よし。当てるかな俺。スピファイで狙おう。どの辺におるって言うとっけ？拡張エネルギーマガジンを見つけた。レベル2だ。もらっておこうこれ。拡張エネルギーマガジンを見つけた。レベル2だ。エネルギー系使いたいけど、持ってないんじゃねまだ。落ちてなくない？落ちそう新しいキルリーダーがアクティブだね。おらんけど、敵。ねえ、見ていやいやいや、オルタネーターかなんかな。ジャンプパッドを投げる。こっち側。ちょっと当たってないところ。ポップアップハーボチャージャーって何？チャージャー。あ、チャージャー、エネルギーアモがいるやつはデボーシャンハボか。すぐ撃てるようになる。それ持っとったが強い。強ったよ。俺持ってないんちゃう。武器がないんやね。あ、そういうことね。ハボク強くなったってことそれつけとったらハボクスに強い。ちょっとリコイル制御がしきらんかもね。ハボク。いやいやいや、まだやり合いよ。チャンス。あ、行く？行っていいよ。うん。どの辺でやり合いよ。はーい、行きまーす。報告。チャンピオンが撃破されました。いや、いいや。これで。ハボクもいい、広間。死ぬー。やばそう。2階におる。ここにおる。あっちに悪い奴らがいるぞ。でもマークのところがね。いや、それはないやろ。
マークに助ける。待ってな、回復する。ダウンした。うざ。ああ。よしよし、ナイス。いや、別パーク来る。全員だ。みんなよくやった。うっそー。いやー。味方が死なんどけば、詰めてこんかったかも。決めていい。遅いんじゃなかったトラッカーゲットしたの。あ、ストア見てね。いつでも行ける。私をやるならランパードで仕留めな。うん。戦うのは重すぎれるわ。ワトソンなんか増えた気がする。増えた？ワトソン増えた気がする。使う人が。チャンピオンです。え、なんで？なんか、よく見かけるけど、最近。あ、でも使いようね、確かに。なんで？なんか、理由なし。でも、ウルトで、コースティックのガスが無効化されるようになった。強いやん。パイロン置いたら。いや、投げてきたやつだけで。ああ、そういうこと。設置しようと思う。まあ、そうだろうね。今のは取り消すよ。じゃあ、ボム系全部機関ってことそうそうボム系、爆撃系も機関ってことやばいな。こっちへ行きましょう。あ、そっか、でも時間になったのか。報告。ファーストキル発生。いや、イモルのやつはかなり強いよ。え、来てる敵。おるおるおる。パスになったんだよ。パス。おる。ちょっと待って。離れすぎた、ごめん。いけ。なんで俺パスになったの？痛いですね。あー。マジで？マジで？もうねパス使い切らん。パス使い切らんのよ、俺。まだおる？おるおる。そうなるよね。勝ちは奪わず勝ち取るものだ。僕誰にやられた？レイスやね。セレクトファイヤー。いやー、申し訳ない。おらんかと思って離れてしまった。近くおればよかったな。なんでパスになったかわからん。ちょっとね。パス使ってないけど、使い切らん。でーんストア出とったわ。何が、色違いって言うと。ああね。あった。買おうと思ったら間に合わなかった。ブラハンの、何やったっけ、ペスト石か。ペスト石のあー色違いみたいで。これに勝てば賞金でちょっとこれ終わったらトイレ行く。先返済オッケー。全部酒に突っ込むわ。準備して出撃時間よ。
次絶対男キャラやろ。チャンピオンを紹介しますやろうね。女できてね。まさか女と思わんかったランパート。男かと思ってた。あれ。こっちへ行くぞ。やっぱり新しいとこに行ってこ覚えらない感じやな。う。うん。いまいちまだよくわからん。ここロケットなんなんか。来てないけどな。そう。あ、ここに降りたらダメなのかな。ここのマップに降りたらボルトが拾える。そう。うん、俺は。ボルトでなんかつけれるぞ。何もつけれない。進化シールドを発見。レベル2だ。ウィーン。進化シールド発見。レベル2だ。進化シールド、レベル3の進化シールドって落ちとる？遅いよ。あ、落ちとった。戦場から出たいきな。新しいキルリーダーがいつまで持つかな。マップを覚えるために、いろいろ冒険しよボルト SMG を発見。う。あ、ボールド使いて。アルティメット促進剤を発見。プラウラー SMG を発見。あ、やっぱいらんわ。拾った。落ちちゃった。うん。この辺りを封じ込める。なんで？進化シールドを発見。レベル2だ。進化シールドを発見。レベル2だ。ここ確定分けなんかな、進化シールド。レベル2。ああ、こっちもいけるんだ。あそっか、小ドームのとこか。いや、迷ったな。やり方が難しい。どこ行こう。どっかでめっちゃやり合いよね。ああ、落ちた。落ちるんかい。俺じゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。これで抽出をして、拡張ヘビーアモン発見。残り45秒。歩いても間に合うな。ショットガンボルトを発見。レベル3だ。プシュンプシュンよ。うん、なんかいいよ。どこで交換するとこうか。ラフト。今55あるけん、何が変えられる？進化ポイント。進化ポイント。アーマーを設置し、100進化ポイントを使ってレベルアップ可能。じゃ、これ。やりかあんま来てない。あ、今なんか進化させる。 100だけ上がり。100ダメージ分だけ。あ、そういうことね。1個進化って書いてあったけどね。進化するんかなって。100ダメージだけね。なるほど。そうやった気がする。そうでした。これさ、クラフトしよう間にさ、時間かかるやん。味方寄ってきて取ったりするんだから。よっぽどのやつや。いや、ノアとかしそうやけどな。あ、エネルギーアンもねえわ。あんまり。ね、これ行き止まりやん。どっちがわからん。
ち追った敵。ジャンプパッドを投げる。一人ダウン。ダウンさせた。ナイスナイス。リロード中。詰める。うん。アーケスターを投げる。リロード中だ。新しいキルリーダーだ。ランパートを使ってるんだろうね。こっちで問題が。リロード中だ。逃げた。こっちに逃げた。トラブル発生。シールドチャージ中だ。一人ダウンさせた。敵をダウンさせた。今ので部隊全滅。あ、終わった。綺麗に片付いたね。されました。ナイスナイス。チャンピオン撃破。あらーす。おいぴー。おいぴー、おいぴー。おいぴーね。ゲーム権こいつら。ちょっと上行こあ、登れるよ、もう。ジャンプパッド。う。いや、いいや。めちゃめちゃカッコつけな。なんかもう一個重視しようって気がしたんだけど。早く行くぜ。シグレ行こうか。任せる。これ変わってから。おほーい。緊急脱出だよ。相手の。あ、レベル2のバックばっかりでそこ。レベル2ケのバックバック。ロックを発見。押し、レプリケーター投下中。取った。頭取っに気をつけな。仲間が。た。バング。ああ、ええ。あ、拡張エネルギーマガジンを見つけた。拡張エネルギーマガジンを見つけた。拡張ライトマガジンを発見。レベル1だ。シールド、医療キットを発見。スコープを発見。近距離用だ。僕はさらにこれ。注射器を発見。僕送ったんやった。注射器いらない。決戦かな。行きます。はい、決戦行きます。ヘビーアモを発見。標準ストックを発見。レベル1だ。俺じゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。ジャンプパッドを投げる。
いけそうおらんそう。うん。触るとき。あっち、落とし予報行ってみようかな。ああ。ここに行ってみるかい。警告リング閉鎖中。すでにリングの中だ。気晴らしに走り回るかね。俺、目の前。挨拶しな。登れーん。いやいやいや。みんなおいバカがいるよ。左森と違う。リロード中。敵をダウンさせた。あ、復活させような。ナイス。よく。シールドをチャージ中。うちやばくないちょっと。あってるか。シールドをチャージ中だ。で、下がる。回復する。ちょっと待って、バッテリー持ってないけん、時間かかれちゃもうこっち側行ってる。あ、まだおるゴキブリみう。たい。俺。あ、じゃあ、うざい。それは。あっちに敵がいる。俺はうざい。で、下がる、ごめん。うざいけど。中に撃たれてる。バリケード構築。当たりて。もう死にそう、あいつ。他のあ、うぜえ。一回引く。俺うざい。うざい。シールドをチャージ中だ。あー、いてえ。敵が一匹。素敵な贈り物ってあるかしら。今取ってこよう。あ、じゃあトイレ行ってくるわ。
っさと終わらせるよ。昼飯食ってなくて腹ペコなんだよ。いつでも行ける。調達と偵察は任せとけ。今回のチャンピオンを紹介します。奴らより先に俺に見つかるよう望むんだな。言うまでもなく俺がジャンプマスターだ。僕ちんだよ。どこ行くのかな発射場。あそこにおるよ。面白そうだ。この瞬間がたまらない。あれなんかジャンプの感じが違う。やばいぞ。感覚変わったこれ。気のせい。ジャンプの、うん。多分気のせいと思う。上越えたい無理か。やめよう。下降りよう。いや、これどっから入るところ。次のリングはまあ、俺らの来たよね、なんか。うん。せいか。なんか降りてきた音したけどね。いや、おると思う、多分。あ、おる。チャンピオンがああ、そういうことこれ下のが出てくるってこそうそうそう。となるほど。登れんくなった降りたら。ブラザー、進化し。マー君、登れんくなった。これ中入れんたい。ただ、通路になるだけか。ああ、なるほど。意味ないや。敵をどっか行ったね。オーランとかね。ボイン、ブイン。なんかいいよね、たまに。ちょっとコナンみたいな名前にしよう。コナンみたいな声しよあ、こいつう。うん。確かガッポン。時間がないってのに、リングが遠いぜ。に行こう。超ライトマガジンを発見。レベル3だ。何にしよう。何にしよう。何にしようちょっと待って。何でこれ、もうこれでいい。モバイルリスポーンビーコンにした。死んでも助ける。こ
俺、なんかショッツ。ようこっちは撃たれてる。撃たれてる。あ、うぜえ。どこ撃たれてたの？ここ。あ、撃った。あ、なんかあいつ。見えとったよ、それ。シールド撃てばよかった。だが。許さん、俺は。シールドチャージ中だ。あのミラージュ許さん、俺。シールド俺はあの、俺が。あれかー。みたい。いや、めちゃめちゃ撃ちようんやけどね。全然逃げん。大丈夫。俺がリスポンビートンで生きてる。勝つさせよう。マジで。行った方がいい。うん。降りてきてる。あ、共倒れしなくてよかったぜ。お前のためだ。あれフォローないとジブ。ジブ君のフォローがなかった。あしジブ君のフォローがあるかと思った。あれ、バトルパスある？うん。ないよね、バトルパスね。あるよ。ある？買わんとないと思う。そんなことない。いや、普通通りあるよ。普通のやつも。買った？まだ買ってない。買わんかな、俺。おお願いしまどうす。しよう共に歩もう力強く戦えほら死ななければまたママに会える何も言ってないやろ、マック。俺うん。うん。偵察は任せとけ。あっちゃ。じゃあ、男の子やと。お願いしますってやつ。逃げたね。あきちゃん。こっちへ行くぞ。うん。フラグメントやな、俺は。ここに行ってみよう他の場所でもいいどうせ死ぬんだよし気楽に行こうぜお前ら激しく行くよこっちへ行ってみよ聞こえたぜ。おるなやこ。こに行ってみるかい。敵を発見降りちゃおうかな。
ブラハン。頑張れ。ブラハン頑張れ。どこだ。じゃあお前を助ける。ファーストキル。あー、くそ。やめろ。やめろよ。ごめんね。今の石田さんかな。ん石田さんかな。違う人かな。石田さんしようと。いや、知らない。してないんじゃない。石田さん。私にとって金のようなもの。私のチームは最高だぜ。さあ血祭りにしてやるよ。頑張れよ。鋼鉄の足についてきな。今回のチャンピオンです。いつでもおいで。アジャイシェが出迎えてあげるわ。またか。葬式をやるにはここが向いてそうだね。この気分だな。来てるね。やっぱり。ちょっとできるだけ同じとこおるよ。向こう降りる。あっちにレプリケーターがあるよ。はーい。ここおる。俺ここ。近い。ようやくやり合える。右やべえ、おる。音がありすぎて全然聞こえんねこれ。武器がない。なんかください。武器がいる。武器をください。こっちこっち。オルタネーターを見つけたよ。あは、これ欲しい。オルタネーターだ。あっちに悪い奴らがいるぞ。アクスターを投げる。リロード中だ。シールドリチャージ中。めちゃめちゃ入ってる。違かった、ごめん。リロード中だ。ベスモール。こっちだ、こっち。ベス。あいつらベス挟まると。ちょっと一般こっちに。挟まれと。いや、俺らは挟まると。あいつらが新しいキルリーダーが生まれました。戦いよって。シールドしたやつが。新しいキルリーダーがアクティブだね。中におるよ。いや、それ詰めるとベスが来るんだよな。きついな。フラグを食らいな。行って死ね。よーし、乗ってきたぜ。
マークどこ？俺やられた。しかない。リングはすぐそこだ。逃げるか。ここを漁ってみる。この場所を守る。攻めてきてる？逃げる。うん。逃げる逃げる。起こそう、マーク。リングはすぐそこだ。離れ離れになったな。近いのどこ？リング閉鎖まであと10秒。ねえやん。こいつか。こっちへ行くぞ。この、こうか。こいつは起こしてくれるかも。閉鎖中。リングが閉じる。追い込むのは好きだが、こいつは急いだ方がいいな。あ、起こしてくれんかった。こっちどこそ。あ、それんやん、マーク。こっちよ、こっち。早く行くぜ。まあでもそっち行くしかねえのか。いやー、あいつ起こしてくれんかったった。殺生だな。やったー。これバレバレ？うわ、この中なんかごちゃごちゃしそうね。トンネルの中。うん。お、なんかおるやん、トンネルの中。トンネル行こう、俺も。トンネル。言うほど何もない。裏裏。 SMG を発見。そこ。進化シールドを発見。エネルギーアモがいるやつは戦いよ。なんで？ここを守る。俺の足があれば楽勝だ。あいつ何勝とちょっと。ちょっと待って。早いって。引く。俺まだ敵。おる。どこにおるかいな。おる。こっちね。アクスター。終わり？おるおる。バナを取ったぞ。どこ？急ごう。あ、逃げれる、これ。一回逃げよう。開始。おい、空爆が来るぞ。あ、いや、ダメや。空爆だ。逃げるか。まあ、逃げよう。起こし行こう。トンネル通って逃げよう。俺2回かね。あ、マジで。落とす。俺もないけど。はい。こっちから出る、こっちから出る。こっちから出る。あ、どうあ落としよっていい？ちょっと待って。ついてからでいいよ。はい。シールドをチャージ中。さっきのやつは上おるはずだけど。こっち側にも。い待って待って待って回復する。や、注射器拾った。おい。シールドをチャージ中。
これで起こすか。準備の中だ。気おりそう持ちに走り回るかね。この辺は今、起こしいくか。レプリケーターが来るよ。うわ、奥戦いよ。おる。上おる。登ってったね、今上に。上うん。エピセンターの真ん中の上。マジで。でもここ起こすしかなくない？うん。逃げてもらおうか。いや、近い。近くおる。ロークバリケードを展開するよ。アクサあ、これ続だ。シールドをチャージ中。あ、上からのやつうざいな。えウバ下ってる。うざ。こっちだ。体力を回復する。お前らのためのゾックバリケードだ。ない。するない。ごめん。これ。あ、遠くのやつうぜ。先起こすか。リロード中。ロークバリケード撤収。撤収。ロークバリケードを展開するよ。リロード中だ。あ、やられた。ごめん。緊急パッケージだ。今回はタダにしとくよ。二度はないぞ。ああ。もうないんだ、それが。体力を回復する。あ、どこい一回引きた。一回引き返そうか。あ、裏が別がおる。うん。このセリ1個だけある。シールドセルを見つけたよ。あこれしかない俺。シールドをチャージ。あいつらやり合わせよう。ちょっと逃げよう逃げよう。おや。撃たれてる。こっち来んなよ。来てんなよ。逃げる。いや、こっちに。怖い全力に逃げる。逃げる。それないけんな。もう俺もなんもない。まあ注射器が1個あるだけ。あ、注射器俺まだあるよ。渡すわ。注射器は渡せる俺、自動回復ある。はい。3個でいい？ありがとう。注射器を発見。おっと、気にしない。注射器を発見。あざっす。あ、いいのあるよ。これちょっと戦況変わるかも。どっか覗ける。こっち側。どっかチクチクができる。アイテム探して。うわ、ねえわ。
こにあった。レース開始。横でいけるかな、あいつら。まだやり合いよね。うん。裏から取れるかいな。感想ある。中距離用だ。感想にしよう。あ、おる。よし乗ってきたぜ。リング閉鎖まで残り10秒。さあ急げ急げ。なんかおる。どっかのバカに撃たれてる。死ぬ。はいケアパッケージが降りてくる。報告次のチャンピオン。さあ次の美しいボディをご覧あれ。入ってないの？新しいキルリーダーがジャンプパッドをワンパッド。まあ、一瞬で赤アーマーがなくなった。あ、回復したい。回復した。あさりちゃん。セルぐらい落ちちゃっていいよ。なんかデスボーのあまりのセルでいいんやけど。デスボすらないよ。そうだ、テクスチャーをちょっと下げる予定やった。ちょっと隠すっけ。忘れだった。ああ、もう、グレばっかり持っとる。新しいキルリーダーがいつまで持つかな。死ぬ。あ、別だった。あ、これ無理する。進化シールド発見。あ、そっか。レベル3だ。いいよ。いや、これ持ってた方がいいよね。あった。紫。紫来て。せかそうだった。ヘビーアンモがあってほしい。 45秒でリングヘビアモ。はいよ。早くキルしようぜ。我慢できねあそこおるね。え。そこにバカな敵がいるよ。すぐ近くで入る。ちょっと待てよ。どうにかして。リングはすぐそこだ。あと30秒。俺目の前。鉢合ってしまった。オッケー。死ぬ死ぬ死ぬ。しない。リロード中だ。よし、回復できたこれね。あそこに敵を発見。ホール。あそこに敵がシールドを見つけた。別へやられる。もちろん。よ。あそこに悪い奴らがいるぞ。赤アーマーあるよ、そこ。リロード中だ。こいつが最後の一人だ、アミーゴ。やば、死ぬ。マーク。ナイスキル。ごめん、マーク死ぬ。かー。拾えたのに。別の部隊から攻撃されてる。申し訳ない。審判を待て。裁くのは私ではない。うんジュボボボボボボって何の武器？ボルト。あ、ボルトね。レート早いった。SMG で。うん。あ、救急とかよりかは遅いけど。その分威力が高い。なるほどね。
鬼瓦。んあ、ごめん、顔見えてなかった。ごめん。今日はみんな早く誰も見えてないのに。いい感じだね。ショータイムだ。テクスチャーストリーミング。今回のチャンピオンを紹介します。改造適用の目標 FPS って設定しと改造なんそれ。ビデオのとこあ、設定しない。それなんで60、俺60に設定しと60、OK。うん、だけど、重いとこは60になるように画像が荒くなる、ちょっと。ああ、ほんとに荒くなるね。うん。ああ。これで格式が抑えれるってことうん、FPS が出やすくなる。あ、俺あんま変わらんちゃけど。格式ね。これはね、よくわからん。どっちにしても格式ね。多分関係ないんやろ別の問題があっちゃうねうな。。ああ、GPS じゃない気がするけどね。なんか邪魔しとっちゃろうな。あ、ダメだ、変わらん。あ関係ねえよ。なんか、ただ画面が荒いのと格式同時になるけど、なんか逆に見にくい。ちょっと変える。ごめん。ちょっと隠れるわ。ちょっと逆に見にくくなるわ。GPS じゃないの多分。なんだろうな。他が邪魔しようんだよな。CPS かな ?CPU かなメモリも少ないはずないもんな。なんだろう、これ。わかんねえわ。リーダーだ。楽しくなってきた。あいつ進めるね。もういいんだけど。フラグを投げる。ロード中だ。味方は逃げたやん。なんであ。ここにおる。こっちに悪い奴らがいる。お助けがいる。ああ、ナイス。別のサプライボックスだ。部隊が全滅した。アイテムを奪おう。戻す。リーダーが生まれました。いい眠りは終わりだ。ああ、なんもできんかった。痛すぎ。いやいやいや。なえるな。体力を回復する。シールドをチャージ中だ。来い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 。カクつくな。なんだろうな。車がある。うん。リングが閉じるまで30秒。近い。ほら。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。残りは10秒。それ綺麗なシッカシールだ。こんな風に死ぬのはごめんだよ。あっちにアイテムがあるかも。大丈夫。ありがとう。やるよ。
リスポンベーコン拾ったから。おお、ナイス。レブアルティメット促進剤を発見。ケアパッケージ交換。拾ったっていうか、クラフトしたから。これでなんとか、早く行くぜ。生き残れるんじゃないですか。ちょっと待って、くっつきがなごらん。なんでかね。やべ、ディボーション使いて。CPU なんかなぁ。ちょっと変えてみようかな。LMG って最高に気持ちいいんだよね。さ、お低バームにしてみよう。変わらん。格式が変わらん。そうぞ。でもほとんど向こうとか低いにしようもんな。ボルト SMG を発見。これじゃ足りねえ。まだまだ投げるぞ。卓上ライトマガジンを見つけたよ。レベル3だ。あばよカーゴボット。レアアイテム。こっちで保管庫の鍵を見つけた。欲しい人。拾おう。ます。保管庫の鍵を手に入れた。役に立つはずだ。ここに行ってみるかい。緊急脱出する。ポップアップがいる。ターボチャージャー。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。はい、みんな。保管庫を開けた。バックパックを発見。レベル4だ。大丈夫。速度には影響出ないぜ。誰が持ったらいいかわからん。俺持つか。俺だけだけ。こんなもんしょ。あんまいいのないね。そうね。あーもう、あ、遠くに敵がいる。聞こえたぜ。集中集中。遠すぎると見えん。ホールだ。そんな遠くない。近い。あっちに敵がいるよ。めっちゃってます。それ家んとこのやつでやりようよね。うん。隠す。まだ隠すよ。ひどくなった隠す気が。そう。頭に気をつけな。痛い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 。やばいやばいやばい。それは。はっそれやばい、マーク。ちょっと待って。回復する。起こしぐらいになる。入らんかった。で、こいつらな。ああ。味方がガン逃げしよう。自分を信じろ。争いに入る。別が来たね。うわぁ、これなんか、キルムービーみたいなやつ見たいな一撃でやられるんだ。青なのに138いくらだったら死んない。もうそんなもん。
うん。そんなもんなの？準備完了ができんじゃん。なんで？なんかパスのスキン、面白いな、あれで。バトルパス。あるね。なんこれ、ブラハンもなんか変なのあるね。ちょっといいね。うん、今回結構いい。あ、かっこいいね。G7 の最後のスキン。かっこいい。ホロって何？いや、ブラッドハウンドのホロって行きましょうぜ。何？はい、すいません。忘れてました。ホロって何？ホロ。オクタンのホロ。あ、なんかあるね。ホロってね。なんかレジェンダリーの設定のとこであるよ。あ、そうなん。レジェンダリの設定のとこにある。レジェンドの設定、踊る準備はできてるかい？あ、ここ？今の画面で。いや、おい！セリフとか設定するとこで。ああ、そうなんや。ホロ。どこで出るちゃろ？ホロ。俺もよくわかんない。戦い用的に出るんか。今回のチャンピオンを紹介します。俺たちは削除を待つデータに過ぎない。私がジャンプマスターよ。俺？私の思うがまま。悲しすぎるやろ。キャラ捉えた上にジャンプマスター。ここに着地しましょう。報酬を狙って。あ、やばい。なんかおかしくなった。死ぬかと思った。テルミットを投げたい。テルミット投げたのね。ヘルメットを発見。レベル2よ。あ、おるね。敵を発見したわ。僕武器ないから無理。リングのカウントダウンが始動。武器ないよね。武器ないんだよ。最初の脱落者の誕生だ。こっちに進化シールドがあるよ。報告。新しいキルリーダーが生まれました。ああ、新しいキルリーダーね。早く会いたいわ。好きが激しくなるようやけど、どんどん。あいつ欲しいって言ったよね、ベスト。これもあるよ、でも。こっちに進化シールドがあるよ。あいつ取らんと？取らんのもらうよ。トリンクルとかにも進化シールドを発らおう。見。レベル3よ。これで痛い目に合わせてあげましょう。いらんのもらおう。ここおる？こん中。ん？こっちに何があるか見てみます。さあ、俺見れるじゃん。こっちよ。どの距離まで行け？進化シールドを発見。レベル3よ。よし、これはなんか俺老婆か。レース開始。めちゃめちゃ、かくつく。
なぜだろう。あ、ほんと隠すけどなんでひどくなったさっきより。どーんどんひどくなる。なんでいかんとかね。何それ。わからん、これ。頼む、治ってくれ。ちょっと一休みするか。頼む、治ってくれ。あつく。めちゃめちゃカクつく。信じられんぐらいカクつく。もう、ゲームどころじゃない、もうこんなん。こんなんで勝てる気せんもん。ケアパッケージを輸送中です。最高だね。今日は私のおごりだ。俺を撃ってるのか。あ、撃たれようとあんなとこ打たれるぞ。ショップを開いて連中を片付けましょう。シールドをチャージ中。あ、G7 スカウトあるよ。そうだ、まだ欲しいか。すごくねえな。当たった。あれは痛いぞ。ヘビーアモを発見。スナイパーアモを発見。当倍。アイアンサイトしかな無理見えない。ほぼ欲しいよ。当倍でもいいよ。仲間にはベストを尽くしたいの。レース開始。なーぜ、なーぜ、なーぜ、なーぜなんだ。撃たれてる。そうだ、まだ欲しいか。バカーシールドをチャージ中だ。来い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 。隠したマークも。くそ、ダウンした。
いや、多分サーバーおかしかったんだろうな。さっきの。じゃないと。エモートホイール。いや、エモートホイールって何？わかんない。あおかえり。あ、ごめん、なんか。いやいや、落ちた全然。あの後、マッチも落ちそう。た。なんか、サーバーエラーかなんかで落ちた。ね、多分今さっきのもやばかったよ。かぐつきで。うん、いや、相当やばかった、こっち。びっくりした。大鳥の影。あ、おかしい。やっぱ。嘘。マークの名前がバラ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 ってなる。パラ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 ってなる。ルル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 ってなるやつ。こあれブラハンになってる。敵が堕落し我らは消化する。私を驚かせた。全てお見通しだけど。俺ブラハン取っちゃったもしかして。ポンタン抜きの。私のチームは最高だぜ。ポンタン。釣りにしてやるよ。ポンタン。いや、なんか人の取るぐらいやったら別に6ターンでよかったなって思う。今回のチャンピオンを紹介します。あ、なんか今おかしかった。おかしいよね。こっちよ。やってやるか。私の頼んでるのは他の場所どうせ死ぬんだ。気楽に行こうぜ。よーし、お前ら激しく行くよ。音も隠す。嘘。あ、ここも変わったった。そう。ミラボがなくなったけどね。ああ。いや、相当やばいぞ、この隠す気。信じられん。もうわけわからん。もうゲームができんぐらい隠す気よ。嘘。ああ。それやばいね。マジで。なんで
ょっと待って。ああ、でもなんかやりくん、かっけよ気がする。やりくんの動きが。いや、相当やべえよ、これ。相当やべえ、動きが。ちょっと異常すぎるかも。これ何が邪魔しちょろ。CPU が限界？ CPU なんかな？ CPU 何パーセント使ったか見てみたいな。新しいキルリーダーに気をつけろ。やってみようかな。プレイ中に。28%。GPU50% で。CPU、まあ、でも今40%ぐらい。あで、メモリーは45%。なんだろうこれ何が邪魔してんの？あ、でも動かしたら結構上がっとうな。80、90ぐらいまで上がっとる。動かしちゃったら。ああ。勝手に列車が来てしまった。CPU、もしかしてこれ。CPU 的問題？そうかいな。確かになんかブラウザとかも遅い。マジで。YouTube 開くのは別に遅くないっちゃうんだよね。あ、なんかおらん？どこ？味方か。こっちに拡張エネルギーマガジンがある。必要なら使って。レベル2だ。次のリングの中だ。混戦に備えな。かなり攻撃つ。今のは忘れて。パーチ。進化シールドを発見。レベル3だ。ほら。まともの武器がない。その感謝に恵みある。まともの武器がない。いやーいやーいや、オルタネーターにしよ注射器を発見。う。アイターもください。ライトアンモがいる。ライターもけど新たなキルリーダーだ。アイターも結構落ちとったよな。うん、なんかいっぱい見たい。道中。ここは空いてない。落ちてるよ。こっちへ行こう。ケアパンケ。行こうか。LMG のスコープがいる。こう紫色の花びらビルなんか。うん。ドローンかなと。空いてねえな。
開いてねえぞ。おい。おい、ブルマ、開いてねえぞ。こっちに進化シールドがあるよ。よこせ。レベル3だ。よこせよ。これは俺によこせよ。びっくりした。ね、オルタネーター押してない？ハボクにしようかな。スコープを発見。近距離用だ。ハボクない？ハボック。ハボクじゃない。なんて言うのかな。もらおう。ハボック怖いね。ハボクじゃない。ハボクにしようかな。ハボクいい。どこ行こうか。こっちに拡張エネルギーマガジンがある。必要なら使って。レベル2だ。イモリ。みんなどこにおるとかいな。ライトアームを発まあ13部隊もおる。ひー。敵おるね。あるやん。敵おるやん。カーブ。ちょっと戻る。マジで。うん。ちょっと、ヘムロック取ってくる。あれヘムロックどこ？あったー。あったー。聞いたー。聞いたよ。これ理想だな。僕の。レプリケーター投下。ここから。どこ行ったかや。報告。チャンピオンが撃破されました。チャンピオンは判断。今の標的。プリケーター。縦に置けんってこと高さ。え？レプリケーター、うん。高く置けんた。積み重ねて。ただなんかこう下がっても撃たれんよ。逃げるときに逃げやすいかな。入る。はい、出ますか。増幅バリケードは撤収するよ。最近誰かがここを通った。通ったよ。あと1分。リングは近い。こっちやね。こっち。こっち、俺の方。誰かがここを通ったようだ。残り1分を切った。リングまであと少し。誰かがここを通ったようだ。重くなってきた。これ多分敵が近くにおったら重くなるな。おった。おる？標的を発見。あっちに敵だ。近い。目の前。標的撃つを確認。でもいいけど、もう縮まるよ。そっち行けよ。ほんとだ。アークスターを投げた。ケアパッケージ交換。シールドをリチャージしない。ほら、お前らのための増幅バリケードだ。助けて途中だ。ここへ来
死ねもう一人ダウンさせた。死ぬ死ぬ死ぬ助けて自然の力を召喚死ぬえ。ほらやだ。死ぬあっぶな。いいぞ。傷を手当てしている。回復する。ラウンド3リングのカウンあっちに標的。少しシールドをリチャージする。報告当たれんかった。倒したな。レプリケーターどうか。作りたいんだ。僕も70あるんだ。作りたいんだ。鉄。ダウンしてしまった。ああパスい、そいつやばい。このパス。パス。やばいパス。ダブハン爪痕もっと。ああね。チーターっていう人なんですね。なるほど。うんCPU をどうにかするには、どうしたらいいよ。どうしたらいいとかや。どうしたらいいちゃろ。なんか治らんとかや。あっちが面白そうだ。この瞬間がたまらない。はは了解。来てんなぁ。来てるかなあいつ。来てないかな。これはどこに、これ今さっきの人と一緒？あ、本気やねん。こんな名前の人おったんや。ポテタヌキさん。一応ね、今だけどね。なんか武器ない？カーゴボットを撃った。なんか武器欲しい。周囲環境をマーク中。確認。マジ攻撃されている。敵って。ああ。さ、武器ないんだよ。あるんだけど、3発撃ちしかないんだよ。詰めるな、あの人。こっち行きたいけどね。
ード中だ。ジャンプパッドを投げる。うわぁ、チャーライしかない。アクスタああ、うざ。お互い行くよ。シールドをチャージ中だ。来い来い。ああ、うざ。パス。ああ、うざ。めちゃめちゃついてくる。助けて。死ぬ、俺。どっかのバカに撃たれてる。リロード中。ああ、もう嫌だ。敵を倒す。あ、こっちおる。こっちに悪い奴らがいる。そう。すごかったな。ハートを奪われちまったぜ、アミーゴ。死んじまったうのかざ。恐れるものはない。戦う準備はできている。あれクリプトになったよ。クリプトで行くわ。今回のチャンピオンを紹介します。俺んちでビールでも飲もうぜ。じゃあ俺、俺がジャンプマスター。ランペイド使おうかな。オッケー。ランペイド。誰も抱える覚悟はあるか？私にはある。あっちが面白そうだ。これ変わってない。スピードを感じるか？最高だぜ。了解。こっち変わってない。うん。変わってないって言った。行くぞ。じゃあ、僕ち奥行くね。こっち行くわじゃん。あれ、アイテム減った？戦いの始まりだ。変わってないと思うけど。あ、なんかカクつきよう気がする。あのマジでカクつく。マジで、ボロボロ隠すきるんやけど。位置について、用意ドン。俺のせいなんかな？おかしい、なんか。エイペックスのせいなのか、スピードについてきな。自分のせいなのかわからんじゃん。レボージョンで強い。使ってみるか。強いよ。
当て切らんと思っちゃうね。ホップアップがいる。ターボチャージャーだ。ターボチャージャーをください。おかしい。僕にターボチャージャーをください。確定しました。新しいキルリーダーの誕生だ。ありがとう。はい、けどね。礼には及ばない。レース開始。俺に取っといてくれ。ここに行ってみるかい。リングまで距離がある。何時かな。何がいい？うん残り45秒。リングは遠い。行くぞ。拡張エネルギーマガジンがある。必要ならレベル3だ。なんだかいな、これ。おーらい。早く行くぜ。ジャンプパッドを押す。あ、パックがね、あ、警告。リングの閉鎖が始まる。あるよ、もうこ嘘。こ。うん、俺のとこ。もらおう。ねえ、ハーボックとデボージョンどっちがいい？拡張エネルギーマガジンがある。 G ボージョンかな、俺は。ありがとう。LMG のスコープがいる。ヘビーアモを発見。報告。ケアパッケージを輸送中です。よう、あのケアパッケージはゲットしとこうぜ。スコープねえとかいな。デボージョンって別、アイアンでも見にくいわけではないか。進化シールを発見。レベル2だ。ありがとう。どういたしまして。よーし、乗ってきたぜ。空から覗いてる。奴らの一人がいる。遠い。リブート実行。ドローンを呼び戻す。エリアをスキャン中。誰かいるぞ。資金を売りに来たわけじゃない。チャンピオン撃破。ダウンした。めちゃめちゃ当てられた。エリアをスキャン中。ブラハンおるよ。自然の力を召喚する。
新しい決定しました。あ、なんかこの人おかしくない？うん。この奥タン。なんかスタンドみたいに使えるよ。なんこれやばいんじゃないこれ。バグこれ。チートこれ。治った。けど通報した。あ、使おう。ランペイト使おう。使えるかな、俺。うん。ランペイト。死なないことが大切だ。いつでも行けるわ。あんたらが負けるときは私がサポートするのを飽きたときだよ。今回のチャンピオンです。できるもんなら捕まえてみな。ここにどうも行くぞ。準備はいいな。いいね。楽しくなりそうだ。おい、ブリバー。ランペイトうめえぞ。よっしゃ始まった。ビビってないでどんどん行くよ。服を発見。レベル2だ。おい、武器があんまねえぞ。ない。ほら、どうしたらいいんだ。ミラボ行こう。ない、ミラボがない。どうして。あ、バリケード開こうしよう。そうやった。違うんだった、キャラが。シールドセルを見つけたよ。エネルギーアモを発見。コナンっぽいな。リュックがない。バックパックがいる。バックパック。バックパック。バックパックを発見。レベル1ね。トレジャーパックに速度って書いてあるね。んあれバックパックどこ？ああ、それは使えそうだね。あ、トレジャーパックに速度って書いてある。えぞ。リーダーが生まれました。いらん。新しいキルリーダーだ。ランパートを使ってるんだろうね。
やべ。ランパーと俺ついていけんわ。警戒を。新しいキルリーダーよ。アサルトライフルのスコープがいる。みんな次のリングに入ってるようだな。スコープを発見。近距離用だ。うわ、今敵かと思った。びっくりした。近距離用だ。草やったわ。敵かと思ったら、草やったわ。え、キルドを発見。レベル3です。俺もなんか残しとってよー。あ、マークレイスか。うん。スナイパーマガジンを見つけたぞ。レベル3だ。撃たれたんやろ。バカに撃たれ。敵を見つけた。逃げよ。シールドをリチャージする。発見。はぁ、めちゃめちゃ壊されたんやけど。逃げるのはもう遅いよ。始まりだ。はぁ、なんやダウンした。これ全然発射せんやん。この武器。どうやって使うとこの武器。いけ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 。シールドをリチャージしてるところだ。大丈夫だ。俺に任せておけ。ちょっと待って。世話になったね。使い方わからん、こいつね。でも警戒はしてる。問題ないさ、ブルーザ。俺に任せろ。シールド展開。お前らのための増幅あるですねだ。入るん。撃たれてる。あっちに標的だ。いやいや、どこどこ敵。いやいや、どこどこもうめちゃめちゃ撃たれたんやけど。なんなんなんで俺の場所がわかるとおかしいやろ。ランパード難しい。全然発射できん、あれ。敵が使うと。ほら
またママに会えるよ。頑張りな。全然弾出らんかったっちゅうけど、俺。戦略を取れば勝利をつかめる。味方はしっかり絶命するわ。ランパーズ全然弾出らんかったっちゅう。うんと。あれ、リロードしないかんと。いや、最初は入ってる弾。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょう。見つけてみなさい。ここに着地するのがいいと思う。信じて。移動しましょう。よく来た。ほら、お前らのための増幅バリケードだ。それもらうよ。早くね。行こおい、一人やられたよ。増幅バリケードを展開するよ。仲間のバナーを持っている。敵に起こしてあげていいんじゃん。う。ボス。うん。オールだ。うん。なあ、向こうにバカな敵がいるよ。もうすぐ死ぬとも知らずにね。怒る、ここ。あ、そっち。攻撃された。敵をダウンさせたわ。さすが。増幅バリケードを展開するよ。敵がいた。みんな、バカがいるよ。撃たれてる。これ、逆向きについてないもしかして。俺ら向きに。うん、俺ら向きについと。いや方向わかるね。いや、この人うまいね。リングが閉じるまであと1分。到着するまで少し時間が。全然当たらん。シールドをリチャージ中。バリケードを展開するよ。ママに電話して慰めてもらった方がいいかもな。スキルリーダーだ。楽しくなってきた。あ、やべ、別がおった。あれどうやって利用するとこああー、リングが移動してる。全員また暴れてきな。おい、敵をダウンさせた。ー、ここにおる。おい。ナイスナイスさら。にしとくよ。
二度はないぞ。今ので部隊全滅。綺麗に片付いた。リロード中。傷を手当てしている。ルシア敵。かっこかく。敵から見て俺かっこよくなんかな。起こしてくれる。あ、だす。なんかないかいな。これ難しいな、こいつ。ランパード。なんかまだランパードの良さがわからん、俺。おる？いや、おらんと思うけど。標準ストックをヘビーアモをフラフラ SMG を見つけたよ。エネルギーアモがいる。私のツケに足しとくよ。ショットガンアモを見つけたよ。いいってことよ。後で請求するから。あれあ、今あかんかったここ。あっちで敵が。おる敵おる。おるよね。願いを叶えてやろうか。あー、いて。はは死なんとあいつら。来とうやん、なんで？難しいな、ランパード。意外とシールドすぐ壊れるな。出しようときに撃たれたら壊れるよ。ランパード難しい。私にとってここは戦場以上の意味だ。敵が堕落し我らはシールド200まで耐えれるもんね。ある？うん。で、下の土台も400まで耐えれるもんね。割と耐えれるよ。いい加減白髪が生えてきたよ。今回のチャンピオンを紹介します。戦場で会えばお前を葬るだろチャンピオンやか。う。戦闘準備を。こっちを探索しよう。おーい。ワンパキとね。おーい。死ぬとも知らずにね。いや、俺死ぬかな、もしかしたら。あ、なんもしねえ。しょうもねえんだよな。
補充。それは使えそうだね。スコープを見つけたよ。近距離用だ。ラウンド1カウントダウンが始まる。次のリングは通り。報告ファーストキル発生。ここからたくさんの命が消えていくわ。朝のボルト SMG を見つけたよ。おるよね、敵。おったよ。降りてきよったはず。おる。みんな敵がいたよ。了解。新しいキルリー行かなかった。みんな敵がいたよ。了解。装備を強化しを楽しみる。一緒にいるのはいいものね。増幅バリケードを展開するよ。進化シールドを発見。レベル2よ。裏取れる、それ。うん。リングが閉じるまであとみんな1分。向こうにバカな敵がいるよ。もうすぐ死ぬかもしれない。裏取れる。だけど誰もこう了解。だって了解。めっちゃ強いやん。素晴らしいぐらい。敵を確認。あっちに敵だ。あっちに敵がいる。ダメージを受けてるわ。もう逃げてきた。おった。こっちへ行こう。増幅バリケードを構築。リングが移動してる。え、逃げるところ。こっちへ行こう。待ってね、回復する。いやー死ぬ。お前らのための増幅バリケードだ。効果。新しいキルリーダーが確定しました。敵はお前ほど美しい女を見たことがない。おる。キルリーダーだ。お何カードを使ってるんいや、もうだろうね。逃げてきた。みんな逃げるけど。戦うとこよ。でも戦いたくないからもう戦わんでくれ。もう動きがちょっとわからん。この人ね。こっちへ行ってみよう。もう、アンチ入ろスコープを見つけたよ。中距離用だ。私のものだ。
来るんかな、あいつら。私のツケに足しておくよ。ほら、お前らのための増幅バリケードだ。遠い。そんなことできるの？ブラハンも。できるよ。クリプトもできるよ。そうなの？わかったよ。マジでちょっと逃げて。こっち来い、こっち。オッケー。お前らのための増幅バリケードだ。ナイス。これ強いんじゃないか。あ、逃向こう行ったげたな、あいつら。な。向こう行ったな。次のリングまで距離こっちを探索しよう。周りくんがあいつらね。手でやってくれんかな。ここを守る。おい。ここにあります。私に反撃を恵みたまえ。増幅バリケードを構築。それダウン。リロード中。注意環境をマーク中。起こしよう。アークスターをくらいな。一人ダウン。もちろん。このエリアを探索するよ。テルミットグレネードを投げる。眼力を与えたもナイス。ナイス、ナイス。今助ける。援護して。この感じでいいのよね。リロード中だ。朝らして。朝らして。スコープを見つけたよ。中距離用だ。ごっこ。待って待って待って。回復する。遠い。リングが移動してる。嘘。リングの外だ。こんな風に死にたくないね。マジか。これ間に合うんかも。申し訳ない。肉がね。治療中だ。待ってね。回復する。はえ。
これ終わったかも。ちょっと待って回復する。最近誰かがここを通ったようだ。ちょっと待ってあっ回復する。ちに敵だ。あ、終わった。ダウンしたわ。もう嫌だ、このゲーム。何これ。攻撃されている。傷を手当てしている。いやいや、痛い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 、死ぬ。敵を確認。全然、そう。ちょっとこれやったら寝ます今日。了解です。落ち着いて。フューズを飛ばさないで。私と組んで一緒に勝つか、他と組んで私に負けるか、どっちか決めな。飛びたいか相棒、飛ぼうぜ。今回のチャンピオンです。私は倒れたものでなく、立ち上がったものを称える。こっちには何があるかな。いてててて。スピードを感じるか。最高だぜ。どこ行くとかいな。あれ、オクターも多くない最近。しかも俺と同じオクターね。ほんとやん。おるやん、先に。これ二人 ?3 人おる。3人おる。多分。どこ行あそこにくんだろう。誰かいるぞ。あうー。俺ここファーストキル。ついてくれないやつは戦場から出ていくな。新しいキルリーダーが確定し。お疲れさん。次のリングの中だ。ちょっと一休みするか。うん。これ、進化シールドを発見。レベル2よ。おっほ。ああ、それは使えそうだね。P2020 で落ちちゃったね、そういえばね。落ちちゃったよ。拡張ライトマガジンを発見。どこレベル1だ。あ、さっきの話メ。ディアは当たってあ、いや、今その辺で。早いなる。ぁ。ライトアモ発見。早くない君。どっかで。よセンチネルを見つけたよ。しよし。早いなぁ。拡張ヘビーマガジンを見つけたよ。レベル2だ。拡張ヘビーマガジン。こっちに進化シールドがあるよ。レベル2だ。
逃げろ敵ゾークバリケードを展開するよ。バックパックを発見。レベル増幅バリケードを構築。2。進化シールドを発それもらうよ。レベル2よ。俺に取っといてくれ。ありがとう。あ、どこからかわからなかった今。通路のところ。すぐそこに敵がいる。あそこね。おい、敵がいるぞ。あ、なんか別から撃たれよう。リングの中にいるわ。悪いね。増幅バリケードを展開するよ。シーラの出番だ。すぎて涙が出そうだ。こっちにも。やっちまってね。届かん角度的に。悲しい。悲しかっゲットしとこう。おいダメージを受けてる。いていて。攻撃されてる。こっちで問題が。早く行くぜ。敵だ。やるか。上がってきた。た。これだ。うざ。撃たれてる。あ、うぜうぜ。うざうざ。あれ、封鎖しとんのに入ってきたんやけど、レイス。入ってこれるんやん。君のハートが欲しいと。よくわからんな。すり抜けてきた。封鎖しとった。そんなことできるんや。ちょっと今日は寝ます。はーい。お疲れ様でした。はい。また、それです。バイちゃーん。し